100歳体操。こんにちは。地域福祉課がお伝えするきららか射水100歳体操のコーナーです。このコーナーでは地域のきららか射水100歳体操の取り組みについてお伝えします。今回は100歳体操を行うグループの皆さんに実施していただいている体力測定についてご紹介します。体力測定の項目は4種類で、体操開始時、3ヶ月目、6ヶ月目、1年目に実施していきます。1つ目は握力測定です。左右の握力を測ります。握力測定は物を握る力を測定します。また握力は体の他の筋力との相関関係が高いことから、全身の筋力の程度を知る指標とされます。2つ目は開眼片足立ちです。腰に手を当て、まっすぐ前を向いて片足で何秒間立っていられるかを計測します。これはバランス能力の指標となります。3つ目は TUG、 通称アップアンドゴーです。椅子から立ち上がり、3メートル先のコーンを回って、また椅子に座るまでの時間を計測します。歩行能力やバランス、機敏性などを総合的に評価できます。4つ目は5メートル歩行です。5メートル歩く速さを計測します。決して走ってはいけません。体力測定は自分の体力を知ってもらい、100歳体操の効果を実感していただくために大切な指標となります。それではここで実際に体操を行っているグループをご紹介します。こちらは松の木公民館で実施している100歳体操のグループフライデーの会です。塚原地区の自治会の呼びかけで、今年の3月からグループがスタートしました。主に金曜日に体操を行っていますが、金曜日に参加できない人のために火曜日にも開催し、多くの人に参加していただけるように工夫をしておられます。この日は体操開始からちょうど3ヶ月目で、体力測定を行っています。体力測定の結果、ほとんどの方が全ての項目において改善が見られる結果となりました。きららか射水100歳体操をやって良かったことを教えてください。私膝、前から膝悪かったんだけど、今で階段の上り下りは楽にできるようになりました、はい、なんか今までに使わなかった筋肉が使えるようになって、自信が持てるようになりました。例えば腕がちょっと上がりにくかったのが上がるようになったりするようになりました。でこの日を楽しみに待ってます、いつも、はい。当初は40名ほどの会員登録だったんですが、まあ、現在ずっと24、5名ほどで推移しております。皆さんはこの自分のやっぱり健康というか、それを維持したいということを考えられて、集まっている会でございます。まあ、これからもずっと長く続けていくと、そのための100歳体操だと思いますし、これを契機にまた皆さん方がお互いに、やっぱ300歳体もありますのでね、知らないということもあると思います。地域の皆さんがお互いに、仲良く、そして知り合って、ますますこの会が健康で、進んでいけばありがたいなというふうに思っております。きららか射水100歳体操、西地域では23地区で開催中です。今年の4月に入りましてから、きら100の開催依頼が増えてきております。自分たちの地域でもぜひ取り組んでみたいというところがございましたら、ぜひ連絡いただきたいと思います。一緒に楽しく体操していきましょう。きら100バイバイ。
らかい水百歳体操を続けることで、さまざまな効果が期待できます。筋力がつくと疲れにくくなる、病気に対する免疫力が高くなる、関節や筋肉が柔らかくなり転びにくくなる、骨が丈夫になる、生活習慣病の予防改善につながるほか、運動は脳を活性化するため認知症の予防になります。そして体が元気になると気分も明るくなり、心の健康にも効果的です。市内では6月末時点で67グループが体操を実施中です。平成32年度までに160グループでの実施を目指して取り組んでいます。一度体験してみたい方は出前講座を実施していますので、地域福祉課 51-6625 までお問い合わせください。地域福祉課から平らかい水100歳体操についてのお知らせでした。